いただける自転車、そしてその自転車が当たる抽選会ということですので、ぜひ皆さん振るってご参加ください。この第3条祭の全体のスタンプラリーの会場にもなっていますので、スタンプラリーご参加いただいている方もぜひ合わせてこのサイクルフェンダーのアンケートにもご協力ください。アンケートをご協力いただきますと、こちら抽選会にもそのままご参加いただけるという、そして嬉しい、楽しい、そしてお得な抽選会となっております。この真ん中のテントに置いてあります自衛隊の自転車、こちらはすべて午後2時に皆様にお持ち帰りいただけるこの当選商品となっています。お好きな自転車を選びいただきましたら、アンケート用紙の上半分をこの自転車の前に置いてありますボックスに入れてください。こちらで投票完了となります。そして午後2時から抽選会を行います。この抽選会は午後2時に会場にいらっしゃる方のみ対象となります。ご応募いただきましても、午後2時にこの会場にいらっしゃいませんと、こちら参加いただけなくなってしまいますので、アンケートをご協力いただいた方は午後2時にはこちらの会場までお越しください。そしてこちら中央では、こちらの抽選会開催していますが、京都にもこのサイクルフェスタ自転車の街堺ということでですね、この人気の自転車、そして最新の機能が備わった自転車と数多くの自転車展示しております。そしてこちらは展示だけでなくですね、展示即売会ということで、その前へお買い求めいただけるの2割から3割引き、この会場だけの限定なんでお買い求めいただけるというね、楽しいだけでなくサイクルフェスタとなっています。すでにね、もうお買い求めいただきまして、そのまで自転車に乗って帰られる、そんなお客様もいらっしゃいますが、これからね、やはり自転車今もね人気となっておりますし、この自転車も使われる方が多くなったという自転車です。エコな乗り物になりますし、やはり高い自転車